こんにちは、松優です。今日もご視聴ありがとうございます。今日も楽しくゆる雑談をやっていきたいと思います。私のこの Vlog では化粧品系、メイク系をほぼアップしてなかったと思うんですけれども、先日ちょっと朝のこう、ルーティン的な自分がいつもやってる、スキンケアとかメイクをちょっと撮影してみました。それも、今まだ編集してないんですけど、とりあえず撮影は終了しているので、もしご興味がある方がいたら、ここ何日か中にアップできたらいいなと思っておりますので、お楽しみにしててください。すっぴんから入りまして、スキンケアしていって、最終的にメイクまでたどり着くものになってます。だけどほとんどなんかメイク薄いんで全然変わってないかもしれませんが、参考になったらなと思っておりますので、お楽しみにしててくださいね。それでは今日もゆる雑談始めます。はい、今日も質問箱の方にいただいた、質問に答えていきたいと思います。今日私がピックアップした、質問は、彼氏と喧嘩をしたけれど私から謝った方がいいと思いますか、という質問。これですが、喧嘩してる最中というか揉めてる最中にこれね、長引いちゃうとどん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 悪化していくと思うんですよ、私は。で、私も喧嘩すると結構やり合ってしまうタイプだったりするんで、なんかこうね、喧嘩してる時って感じ悪くなっちゃうじゃないですか。だからこうプイってなっちゃって、その間中ずっと空気悪いし、なんかこうね、いいことないなっていうか、マイナスの空気しか流れない気がするので、なんか私的にはおすすめなのは、最近自分はこういうのがいいかなと思ってるんですけど、まず話してるじゃないですか。なんとなく話してる間に、うわ、これちょっと喧嘩になるなっていう感じの空気感っていうのが漂ってくるんですよ、ふわーっと。でもし漂ってきたら、ストップストップストップ、ここでやめよう、ここでやめよう、はい、こっから先はもうちょっと喋るのやめよう、喧嘩になるからやめよう、やめよう、やめましょうっていうのを言って、そこでお互いごめんねってして、喧嘩にまずしないっていう技をやっと見つけました。で、まず喧嘩したらそこからね、仲直りするまでやっぱ結構時間かかっちゃったり、本当にね、長くね、なる場合もあるじゃないですか。それか、一晩寝たらごめんねってなったりもするかもしれないけど、どっちにしても長くても短くても、やっぱ嫌な気分は絶対あると思うんですよ。だから基本的には、喧嘩にしないようにする、それが一番早いです。で、喧嘩にしないようにするのが一番早いけれど、ただ何かあったとしたら、よっぽどね、向こうが悪いことをした場合は、なんかどうしてなんだろうかっていうことをちょっと話し合ってみて、それで向こうが本当に悪かったら、なんか良くないよって言ってあげるのもいいかもしれないけど、なんかお互い様みたいなことが大体じゃないですか。っていう場合はちょっと自分が大人になるか、もしくは一歩引いて謝っちゃった方が、なんか空気は良くなるかなと思います。でもね、なんかこう、そしたら向こうはいつもつけ上がるんじゃないかみたいに思ったりするかもしれないですけど、でもやっぱ仲いいのが一番だと思うので、基本的には個人的には喧嘩になる前に止める。で、それでもダメだった場合は謝る。で、丸1日以上はできるだけ伸ばさない。伸ばせば伸ばすほど、まあね、時は例えばこう風化していってうまくいくこともあるとは思うんですけれども、なんかね、その間1週間とか2週間とかね、悩んじゃうのちょっと辛いと思うので、まあ、できるだけ喧嘩はしない。そしてもしなんか自分に悪いところがあったら謝る。で、多分それを言ったら向こうも、あ、自分も悪かったかなと思って
きっと優しい彼だったら思ってくれると思うので、そうやってみてはいかがでしょうか。はい、続いても質問箱に来ている、質問から1個選んでみます。未来を予知する能力と相手の心を読む能力、どっちが欲しいですか。これは、どうだろうね。正直両方欲しいですわがまま言うと両方欲しいな。未来を予知する能力を持っていれば、今後どういうふうに変わっていくかね、未来が、そういうことが分かるので、なんかこうビジネスにもこう、いい影響が多分生まれると思うし、例えばだけどこれは、災害とかそういう、例えばこう株が大暴落とかみたいな、あまり良くないニュースとかも先に知れることがあったら、それを未然に防いだりとか、こうみんなでこう急いで避難する、先に避難しておくとかみたいなことができたりするので、ビジネス以外にもなんか人の役に立てたりするから、こう予知能力っていうのはあったらいいなと思うんですけど、ただそうやっていっぱいの人を動かす場合って、じゃあ例えば私がその、ね、予知をできる人だったとして、明日大地震が来るから皆さん逃げてくださいって言っても、まあ、信じてはもらえないですよね。だからそうなった時に、信じてもらえるのであれば、ね、未来を予知する能力いいかなって思いました。で、相手の心を読む能力っていうのもいいなと思っていて、こう一緒にお仕事をしてたりとか、こう話し合いをしてたりとかした時に、なんか何考えてるか分かんないなみたいなことがあったりとかした時に、向こうの本当の意図が分かったりとか、あとすごいさっきの喧嘩の話じゃないですけど、喧嘩しちゃって困ったなみたいなことがあった時に、もし、この相手の心を読む能力があったら、なんで向こうが怒っちゃったんだろうとか、そういうことも分かったりするから、まあその心を読む能力もいいかなと思うけど、今2つね自分で言っていて、どっちがいいか分かった、未来を予知する能力の方がいいな、こちらが私はいいですね。もしたとえみんなが信じてくれなくても、なんか災害とかみんなが困ることが起こるようなことがあるんだったら、そっち知ってた方が絶対いいし、逃げられたりもしますしね。それにこうこれからどういうね、昔なんてガラケーって呼ばれてる、カチカチカタカタ言ってるこういう携帯があった時代で、まさかねスマホなんかが出てくるとも思わなかったですし、こう YouTube で自分で編集してアップしたものをこうみんなが見てくれるみたいなことも考えられなかったですし、まあ、それを職業にする人たち、 YouTuber さんたちが出てきたりとかね、そういうのも私が一番最初にネットを始めた21年前だと、全然もうそんなことがあったらいいなみたいな時代だったので、予知能力があった方がいいかなと私はこれについては思います。予知能力で、ファイナルアンサーでお願いしますはい、はい、ということで今日もゆる雑談、お付き合いありがとうございます。ちょっとずつだけれども、喋りが滑舌が良くなってきたような気もしないでもないなと思いつつ、またこれがちょっと空いちゃうとまた喋りづらくなってくるのかななんて思っているので、ちゃんと続けていきたいなと思っております。皆さん質問箱の方にぜひ何でもいいので質問をガンガン送ってください。そしてまた皆さんがいつも毎回言ってるけど、洗濯物畳んでる時とか、お掃除してる時とか、なんかこうね、ブログ書いてますとか、インスタ更新してますとか、なんとなく見なくっても声が入ってきて、それがラジオみたいに、ゆるく聞けるようなものになって、なんか毎日の皆さんのルーティーンになったらいいなと思って続けていきたいと思います。ということで今日も、ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは皆さん、またすぐ See you soon!
バイバイ。